で、このトイレに行かせないとか、そのために水飲めないなんていうのは、それもハラームじゃないかということを訴えて、だからもうこんなものを続けるのはやめろと、お前らはジハードのためにやってるのではないのかと、お前らのジハードはこの革命のために、政府と戦うとか、それがお前らのジハードではないのかと、どう考えてもこれはジハードじゃないだろうと、お前らは、あなたたちは、立派なイスラム教徒であると、私は信じると、これ以上ハラームなことを続けるはずはない、40ヶ月これをめどに解放してくれということをこの頃、かなり強く訴えまして、でこの21日の夜、もうこの頃も扇風機をかなり盛大に回してきまして、少しぐらい動いてももう全然音は聞こえないぐらいになってきて、でちょっと眠った後に寝返りを打ってしまったんですね。このドサッという音を立ててしまって、それと同時に電気消されまして、あ、これ21日明日22日で40ヶ月ちょうどの解放めどなのになんてことしてしまったと思ったんですけど、彼らすぐまた電気戻して、出力をどんどん上げててですね、この扇風機の出力も彼ら自在に変更できて、文句あるときは本当に最小出力に変えたり、今のところ問題ないぞっていうようなサインで出力を上げていったりとかするんですけど、その時は出力をどんどん上げていきまして、でもう夜中の間もずっと最大出力で、ずっと回していて、この物音に関してもかなり免除されているのかなと。で明け方近くになったら今度はどんどん下げていきまして、なんだろうこれはと思ったんですけど、この周りの囚人らが全然この話し声がしなくなって、あ、これはトイレに行っていいというサインかなと、要するに物音が全くしないということを聞かせているのかもという解釈をして、トイレ行ってみたらその後出力を上げていったんですね。だからあれは多分正解だったのかなと思ってるんですけど、で朝までこの出力どんどん上がっていって、どうもこのままうまくやっていけば解放なのかもと思って、いたらですね、この10月22日ですね、シリアに入ってからちょうど40ヶ月の日、私が絶対にこの日を過ぎないでくれと言ったその日にの、午後、今から返すからという連絡が来て荷物をまとめて車に乗りまして、今から日本だぜと、嬉しいかと、お前東京住んでるのかと言われて、東京だ東京だと言ってしまったんですけども、これも日本人と言っちゃいけないというルールだったようで、結局この日一戸建ての民家に移されたんですけど、今日解放、今晩解放か明日かっていう話だったんですけど、結局一晩また引っ張られまして、だから10月22日の夜に民家に移されて、翌日23日、朝今からトルコに行くからと言われて、車に乗せられ、また、移動していって車が止まり、で彼らが何かやり取りをしている後に、車から降ろされて別の車に乗せられ、でその車の中で、英語でもう大丈夫だからと、お前も、安全な状況であると言われて、で、彼らはトルコ人だと言ったんですね。で、タバコを吸い始めて、私の監禁されている間ずっとタバコを吸う人間見なかったんで、タバコ吸う人間が横にいるってことは、これは彼らじゃないなと、これは、あ、彼らの言う通りトルコ人なんだなということをそこで感じたんですけど、その車に乗せられた時も目隠しをされていました。でそのまま、移動してきまして、その国境付近から、トルコのハタイ県の、アンタキヤという都市まで運ばれたんですが、そこの、入管施設に入れられたんですけども、その入管施設の100メートルぐらい手前になって目隠しを外されて、もう前はこれで解放されたんだということを言われたんですね。で、入管施設の中に入って、入管の建物に入れられて、その事務所に行ってで、解放だよということを言われた時の解放までの流れです。でその私の解釈では、そのトルコ
トルコの情報機関が、おそらくシリア側まで入り込んで、私の引き受けをしたんじゃないかと。で、つまりトルコ側に戻す間目隠しをしてたわけですよね。トルコ側で、身元引き受けをしたのであればずっと目隠しする必要ないんじゃないかと思うんですよ。だからシリア側にどこまで、どこから どこまで入り込んだのかということを隠すために、トルコ側が引き受けたにもかかわらず、1時間近く目隠し続けていたのではないかなというふうに私は解釈してまして、トルコ側がその、オペレーションに成功して、私の身柄を引き受けたというアナウンスをしているんですけれども、そのオペレーションというのはシリア側にまで入り込んで私の身元を、受け取って、アンタキアまで運んできたというのが彼らのオペレーションではないかなというふうに私は解釈しています。つまりトルコの情報機関が襲撃をして身柄を確保したとかそういうことではなくて、そのオペレーションというのは彼らの側から通報を受け、場所の指定があり、そこで身元を引き渡すという連絡があって、それを目的通り遂行したオペレーション成功というのが彼トルコのアナウンスしている中身かなというふうに私は解釈しています。はい、ここまでが、大まかなと言いますか、解放までの流れになります。だいぶ時間をオーバーしてしまいましたけれども、まあ、3年4ヶ月にわたる拘束の日常生活を日記メモをある意味思い出してですね、克明に語っていただきましたので、これから質疑応答に入りたいと思います。時間もかなり過ぎていますので、本日の会場には日本記者クラブの加盟者だけではなく、フリーランサーや他のメディアの方々も安田さんの希望により入っていただいておりますので、多くの方が質問したいと思いますけれど、一人一問、できるだけ短く簡潔にしていただきたいと思います。でまず私の方から代表質問として1問質問をさせていただきます。まあ、安田純平さんが日本に帰国されてですね、でこのことは世界の報道機関も報じておりますけれども、いわば匿名のネット上でのバッシング、あるいは自己責任といったような、ある意味ではですね、自分たちの、まあ、日本の今の社会を映し出しているような、日本社会の、まあ、民主主義のある意味の姿、あるいは民度文化の許容度を映し出しているような、まあ、あり方が現在ネット上含めメディアの層の中にあるわけですけれども、こうした、まあ、日本社会の現状について、安田さんはどのように受け止められていますか。これ私自身の行動によって、日本政府並びに、多くの皆様に、ご迷惑というか、おかけしたということもありますので、私自身に対して、批判であったり、いうものが、あるのは当然のことであると、考えています。何があったのかということも含めて、皆様に、批判いただき、検証いただくということは、当然であると思っていますので、そのことについては、特に私の側から、疑問というものは特にないです。ただこの事実に基づかないものというものも、あるように思いますので、あくまでこの事実に基づいた、もので、やっていただきたいという私の、お願いというのはあります。